地方騎士の報告によると、ここ3ヶ月、水の聖堂付近に強力な魔物が多数出現しているとのことだ。水の聖堂周辺って宝石の祭壇の庇護を受けているはずじゃ、魔物が出るなんて信じられません。今は宝石の祭壇の力も弱まってきてるからな。周囲の元素の精霊が不安定になれば魔物が出るのもおかしくはない。だが力が弱まってるとは言っても完全に失われたわけじゃない。魔物が祭壇を攻撃するってのはおかしな話だな。この世界に永遠に安全な場所など存在しない。宝石の祭壇の力が我々の思っている以上に速いスピードで弱まっていて、そのせいで強力な魔物が侵入しているという可能性もなきにしもあらずだ。とても危機的な状況のようですね。騎士団の方でより多くの騎士を派遣した方がいいのでは。各地の人口に合わせて騎士団の招待は分配されている。今すぐに調整することは難しい。即刻軍事力の追加が必要ということであれば、まずは軍事会議を開かねばならない。そして将軍が兵士を連れて貴族の領地へ赴くこととなる。だが現地の領主はいい顔をしないだろうな。なんで？お金と見返りの問題だよ。え？僕もよくわかりません。国家には武力行使の権力を持つ兵種が3つある。一つは宮廷直属の正規軍、王都の守備を任されている。次は騎士団。騎士団はさらに王都騎士団本部と各領地に駐在している小分隊に分かれている。騎士団は主に一般人の生活に関する仕事を任されている。そして最後は地方の領主や各村の商工会議所が雇っている自警団だ。基本的には個人間の契約で成り立っている。なるほど。つまり国家軍人、首都圏と地方の警察、企業の警備員って感じか。そして問題はこれらの人々の賃金は誰が支払っているかということだ。正規軍は基本的には軍部から、大都騎士団も国家から受け取ってる。自警団は雇い主からだね。だが正規軍が領主に代わって地方の問題を解決した場合はどうなると思う？一般的に魔物による被害は軍隊の管轄である天災には含まれない。過去にも類似した事件は何度かあったが、ほとんどが自警団と地方騎士団に領主が依頼する形をとっている。それに軍隊を呼ぶなら食事と寝床も用意しないといけないでしょ。そもそもお金がなかったり、あっても使いたくない領主は国家に依頼したりしないんだよ。それどころか何とかして揉み消そうとすることもある。だって軍隊が来ても自分たちが対応できないからね。だから私たちも最近まで今回の件を知らなかったんだ。本来であれば魔物が宝石の祭壇の守護範囲内に侵入した時点で報告が上がっていなければならないもの。3ヶ月の放置とは。つまりエイトさんに水の祭壇のある聖堂まで行ってこいということですか？その通りだ。こんな順調にお前たちの言ってた水のエリアまで来れるとは思わなかったよ。それに王都ほどじゃないにしても道はきちんと整備されているし、店も人通りも多くて結構にぎわってるんだな。ああ、王都やクソ吸血鬼のいる光のエリアと違って
ここは人も店も多い。まあ王都ほど綺麗じゃねえが、活気があって悪くないだろ。ここは宗教都市だ。巡礼に訪れる者も多い。人が多い場所は当然貿易も発達する。しかも光と水の祭壇の状況は思っていたほど悪くはなかったからだ。教会の土地もまだ完全に死の土地に侵食されてはいなかった。不幸中の幸いと言えるだろう。死の土地か。それって前八雲の村の外で見たあれだよな。植物は枯れて川も干上がって生気を一切感じられなかった。近づくだけで息苦しかったよ。そりゃ元素の精霊に見放された場所だからな。祭壇と宝石の状態が悪化するほどああいう場所は増える。最後にはドッカーンだ。それを阻止すべく我々は駆けずり回っているのだろう。そうだけどさ、まだまだ目標達成には遠いぜ。例の聖堂は郊外にある。俺の事前調査が正しけりゃ、最近新しくできた死の土地からそう遠くないはずだ。今なんか比べたったな。考えても仕方ないか。一歩一歩着実に進むしかない。これって中に入るのに入場券とかいるのか。ほっはは、なんかすっげーインスピレーションが湧いてきた。アダルトグッズデザイナーの血が騒ぐぜ。あー、なんでメモと鉛筆を持ってきてないんだ。あのガラスの模様、創作意欲がふつふつ湧いてくる。おありえない。騎士でありながら公共の場で小競り合いなど恥を知れ。あいつら何を言い争ってるんだ。ちょっと聞いてみないか。ま、地下の祭壇に行くにはめんどくせえ手続きが山ほどあるからな。それまでにそこら辺を見て回って状況を聞くのもいいかもな。このような推測はしたくないが、先ほど馬車の中の手すりの上でいびきをかいていた奇妙な生物はまさか君ではあるまいな。奇妙ってなんだ。お前とご主人様のおデートを邪魔しないようにわざわざ体を小さくして省エネモードになってやってたってのに手すら繋がねえって、あまりにも退屈だから寝ちまっただろうが。これを切ってもいいだろうか。そんな恐ろしいこと平然と聞くなよ。たく、確かに手つなげなくて俺もがっかりだけどさ、仕事だから仕方ない。次に期待だな。いや別に私とて嫌だったわけでは。私はあの騎士たちを止めに行く。正体の駐屯地もすぐ近くにあるはずだ。ついでに挨拶してくるとしよう。君たちは聖堂付近でおとなしくしているのだぞ。ご主人様ってば意地悪だな。だってあいつ可愛いんだもん。
それから。分かってる。エドモンドは聖堂の地下にある祭壇の魔力が弱ってるから魔物が侵入してるって考えてるみたいだけど、祭壇の魔力が弱ってる気配はないな。弱ってはねえけど変な感じがする。ネトネト甘い嗅いだことのある匂いだな。あーだよな。なんか桃の匂いとちょっと似てるけど、もっと混濁した感じだ。この聖堂まるで遊我堂だな。この匂いの誘惑に抗えない魔物たちがここを襲ってるんだ。長い間整備されてなかったからってこんな風に元の効果とは真逆の効果を出すのはおかしい。聖堂の位置が民家から離れててよかったぜ。王宮のやつみてえに町の中心に祭壇があったら今頃とんでもない被害になってたはずだ。だとしても状況はあんまり良くない。魔物の目的地は聖堂かもしれないけど、ここに来るまでの途中にも被害は出てるはずだ。確かにご主人様の言う通りだ。魔物が大量にいるだろう死の土地からも近いし、もしこの聖堂が攻め落とされたら。騎士団の正体だってなすすべもなく、魔物たちは町までたどり着いてみんなお堕仏だ。あんまりいいとは言えない状況。いや最悪な状況だ。とりあえず俺は空からそこら辺を見て回るよ。地上は匂いが強すぎる。くしゃみが止まらなくなりそうだ。てかお前は大丈夫なのか。ご主人様俺のこと舐めすぎじゃねえ。それにこの匂いはどっちかっていうと、ここは自分の狩場だ、関係ないやつは消えろって意味だと思うぜ。なるほど、狩場か。動物のマーキングに似てるな。うわまさか。とにかく俺はちょっと見回りしてくるから。あ、すみません、お祈りにいらっしゃったのですか。わあ、邪魔でしたよね、すみません。うわ、なんかすっげーいい匂いがする。じゃなくてこの格好まさか。あ、この感覚は。あれ、ここら辺の方じゃありませんね。僕はここの祭司を務めております、オリビンと申します。何かお困りですか。よいしょ。マジ？片手に20キロの小麦粉の袋が2つ？両手で80キロじゃん。ジムトレーナーか何かかよ。聖職者なのに結構力持ちなんだな。こんな力持ちな眷属ならまたエスターが欲しがるな。ありがとうございます。でもここで祭司を務めるには儀式の進行ができるだけじゃダメなんです。例えば今みたいに熱心な信者の方が物資を各地から献納してくださったりするので、ここに置いておきましょう。なんか悪いな、祭司様に荷物運びなんてさせちまって。別にあいつらが戻ってくるのを待ってから運んでもよかったのに。そんな、僕の方こそ寄付にがっついたみたいで申し訳ないです。でも最近ここら辺の地域はあんまり穏やかじゃないので。
魔物が突然大量に現れたり。話には聞いてるよ。はい、まさか町の外にまで噂が広まっていたなんて。魔物たちは人々を襲うだけじゃなくて食べ物まで荒らしてしまうんです。これまでにも外に出していたジャーキーや果物が盗まれたりしました。だから物資を急いで倉庫にしまいたかったのか。気がつかなくて悪かったな。いえ、そんなことありません。こんな時に物資の援助をしてくださるだけでありがたいですから。噂に聞いていた大富豪のエスターさんがまさかこれほどまでに敬虔な信者だったとは存じ上げませんでした。エスターさんにクライン神のご加護があらんこと。今回寄付したものは全部この前祭壇のメンテナンスをした時に国王から送られたはいいものの、エスターがいらなかった物資ですなんて言えねえ。エイトさんはこの聖堂へ来られるのは初めてですよね。本来であれば僕がご案内するべきなんでしょうけど、今は人手不足でして、こちらの物資の確認と記録を置いてからになってしまいます。申し訳ありません。なあ、わざわざ案内なんていいよ。俺勝手に見て回るからさ。祭司様は仕事に戻ってくれ。手伝いが必要な時は遠慮なく言ってくれよな。結構でかい聖堂みたいだし、人でも足りてないんじゃ大変だろ。祭司様だなんてやめてください。僕のことはオリビンと呼んでください。僕もエイトとお呼びしてもいいですか？もちろんだ。敬語もいらないよ。うわ、まぶしい笑顔。騎士たちが崇めるどころか熱狂的なファンレベルになるのもわかるかも。この聖堂は長年僕の一族が管理してるんだ。これまでは熱心なボランティアや他の聖堂の祭司たちが手伝いに来てくれてたんだけど、最近は何かと危険だから断ってるんだ。外観がきれいに保たれているのは地下の宝石の祭壇が王室の財産の一部だからなんだよ。毎年修繕費が送られてくるんだ。僕は3ヶ月前にここの祭司を引き継いだ。敬虔な両親は僕にここを任せて今は全国の聖堂を巡る旅に出てるよ。じゃあここにはお前一人だけ？いや、弟と妹がいる。でも今は魔物の危険から身を守るために親戚のところに預けてるんだ。郊外にあって周りに何もない聖堂に比べたらやっぱり人の多い場所の方が楽しいからね。しょっちゅう巡回中の騎士に頼んで手紙をよこしてくるんだ。学校のことや友達のこと、最近あったことなんかが書かれていて、この調子じゃ魔物の危険がなくなっても帰ってこないかもな。ずいぶんと嬉しそうに話すな。家族が恋しいのか、それとも弟たちの生活が羨ましいとか。ならお前もしばらく親戚のところに避難したらどうだ。一人の時に魔物に出会ったら怖いだろ。あ、怖い。あれ、なんだこの余裕そうな反応。気にかけてくれてありがとう。でもここは神に仕える聖堂だし、祭壇の加護もある。すぐ近くには騎士団の駐屯地もあるから、そんなに心配しなくても大丈夫だよ。
いや、俺が言ってるのは感情的な恐怖ってだけじゃなくて、あ、いや、それもあるけど、もっと現実的な。ああ、戦力の問題。うん、一人だったら逃げるとき。ここは聖堂で僕は祭司だ。何があっても僕はここを守るよ。え、この聖典で栄翔思いっきり殴る。物理攻撃だった。ごめんごめん、今のは言い過ぎた。僕少し魔法が使えるんだ。へえ。もし魔物が襲ってきたら、魔力を拳に込めてこう。はあ。ああ、うん、逃げも怖がりもしない理由も、そのエロい分厚い胸板の理由もなんとなく分かったわ。すごいな、強くて頭も良くて。もし俺がここで一人ぼっちだったとして、魔物に出くわしでもしたら、多分泣いて逃げ出すと思う。そんなことはないよ。僕は君が思うほどそんなに。いや、なんでもない。ん？王とか、この町よりずっと賑やかな場所なんだろうな。そうだな、特に王宮の周りは珍しいものから高価なものまで何でも揃ってるよ。初めてヤクモと、まあ、友達と買い出しに行った時はいろいろ見て回っちゃって迷子になったくらいだ。それにあっちでは買い物してる人たちもみんな綺麗な格好をしてて、これちょっと自分のクソが恥ずかしくなったもん。うわ、見てみたい。じゃあさ、オートに観光に行くのはどうだ。休暇も兼ねてさ。魔物のことは騎士団に任せればいいよ。休暇を終えて帰ってきたら魔物の問題も解決してるかもしれないぜ。このドエロ祭司を聖堂から連れ出すことができれば、その間に祭壇をとことん調べられる。そんなことできないよ。守るべき聖堂を放って自分だけ休むなんて。でも魔物が出現するからって、ここ最近はお祈りに来る人も物資を届けに来る人もいないんだろう。さっき倉庫の中を覗いた感じ、すっからかんだった。食料もそこをついてる。聖堂付近の畑だって魔物に襲われてめちゃくちゃだ。俺たちの持ってきた物資でしばらくの間は持つかもだけど、いつまでも一人でここを守るのは無理だって。ごめん、言い過ぎた。大切にしてるものなんて人それぞれなのにな。俺の考えをこうやってお前に押し付けるのは間違ってた。うん、エイトは僕のことを心配してくれたんだろ。ありがとう。お礼なんていいよ。でも時間がある時に息抜きに小旅行に出るって案も考えてみてほしい。朝から晩まで毎日働き詰めじゃ、好きな仕事も好きじゃなくなる。この言葉そっくりそのまま1ヶ月前の俺に言ってやりて。小旅行って何？短期間で行って帰ってくる近場の旅行って感じかな。綿密な計画を立てる必要もないし、何かを学びに行くって感じでもない。心の赴くままに一箇所だけ自分の好きな場所に行って帰ってくるような旅だよ。そんな旅行の仕方があるなんて知らなかった。興味があるみたいだな。旅行に全く興味がないわけじゃないだろ。結構楽しいぜ。興味がないわけではないよ。
たまに遠くの町へ行って見たこともないような景色を見たいって思うこともある。なあな、自分の欲望に従っちゃえよ。自分の欲望、そんなの祭司として最も抱いたらいけないものだ。すべてを捧げてるから。うん、僕の一生はこの聖堂のためにあるんだ。さっき旅行の話を聞いたときは興味津々な様子だったのに、なんでまたそんな暗い感じに。俺なんか悪いこと言ったかな。ここにいたのか。先ほど馬車の中を確認したらすでに空になっていたが、聖堂に寄付する物資は全て荷下ろししたのか。帰ってきたのか。もう全部倉庫に運んだよ。外に置きっぱなしにしておいたらいつ魔物に荒らされるかわからないからな。すまない、この聖堂の責任者殿にお会いしたいのだが。あ、僕です。まさか軽く事情を説明しただけでこんな簡単に入れてくれるとは。もっと交渉に手こずると思った。原則として教皇庁は王室に従う義務があるものの、兵力を有する軍部のような固い組織に比べて教皇庁は民の心を掴んでいるからな。現在教皇庁と王室の間に対立関係は生まれていないが、基本的な性質は相反するものだ。厳粛な軍人と寛容な聖職者って感じ？その通りだ。民にとってどちらが身近な存在かなど言うまでもない。でもオリビンの話じゃ、この聖堂はオリビンの一族が長年管理してきたらしいから、あいつがいいって言うならいいんだろ。君は相変わらず人と距離を詰めるスピードが異常だな。そうか、眷属だからじゃん。やはりそうか。あの腹部の宝石、魔力を発しているもののよく制御されている。騎士団であの祭司殿に関する噂を聞いてきた。実はめちゃくちゃ性格悪いとか。言葉を慎め。オリビン祭司は最近就任したばかりだが、幼い頃からこの聖堂で育ってきたために定期的にここに訪れる者は皆知り合いらしい。そしてここ最近は他の面でも有名な人物だ。他の面って？爽やかな好青年、心優しく顔立ちも端正で、スタイル抜群。そうだな。で、君はまた聖職者に対して何を考えている？聖職者だからって恋をしちゃいけないわけじゃないだろう。見るからにモテそうだし、祈りを捧げに来たって名目でイケメン拝みに来てる人も少なからずいるだろう。確かに騎士団の中にも不純な動機の者がいるようだ。祭司殿の話を出した途端熱心になるような輩だ。だが今回の件を本部に報告したことは感謝しなければならない。たとえ報告の内容が祭司様に一人で戦わせるなんてかわいそうすぎるだったとしても。ほらな、やっぱできるやつはみんな同じ考えなんだって。色欲に関してはだろう。それからもう一件面倒な報告がある。何？町の住民が魔物が原因で祭司殿に会えないことに不満を抱いている。騎士たちに早く魔物を退治しろとたびたび抗議しているらしい。おっと、陰謀論を唱える者まで出ているようだ。これは騎士が祭司殿を独占するために引き起こした騒動に違いないと。祭司っていうかアイドルだな。笑い事ではない。これが水の宝石か。うえ、
あのねっとりした甘い匂いがめっちゃする。私でも匂う。それにこれ以上近寄れないようだ。王宮の宝石や祭壇とは違ってそんなに威力が弱まってる様子はないな。ってことはやっぱり聖堂に集まってくる魔獣たちはこの匂いに釣られてきてんのか。だが中の魔力の流れがおかしいぞ。うん、絡まり合うように逆流してる。ずっと見てたらめまいがしそうだ。直せそうか。手を近づけたら腕ごと持っていかれそうだな。ひとまずやめておこう。それがいいと思うよ。この匂いのせいか祭壇自体の状態は悪くないが、この宝石の魔力の流れは厄介だぞ。魔物よりヤバそうだよな。なんていうか全てを飲み込もうとするカオス感っていうか。君は大魔法使いの後継者だろう。祭壇がこのような状況の場合にどうするべきか何か知らないのか。だから俺は浅い知識しかない偽物だって言ってんじゃん。わかるわけないだろ。実際がどうかは置いておいて、私は君は本物だと思っている。おそらくな。そりゃどうとにかく魔物の活動が活発になっているのはこの祭壇が原因だと分かったわけだ。そしてこのねっとりとした不快な匂いはこの祭壇の中から発せられていると言っていいだろう。だがただ臭いだけではない。甘い何かの香りが混ざっている。精液だろう。今は冗談を言っている場合ではない。人間のじゃないな。魔物のだ。エスターの飼ってるモモから時々似たような匂いがするんだけど、エスターが言うには発情期の匂いらしい。だから精液じゃなかったとしたらホルモンの匂いとか。あ、でも匂いを嗅いだ魔物が攻撃的になったり交尾の衝動に駆られたりってことは聖域だと思うんだよな。ここは聖堂だぞ。なぜそのような低劣なものが。別にそんなに変なことでもないだろう。ここは宗教の聖地なんだし毎日いろんな人がやってくるからな。それに王宮の近くの市場で売ってる精力剤にも使われてたぞ。オートにいるときにモロフィスがめちゃくちゃ熱心にそういう系の店を紹介してくれたんだけど、これは言わなくていいか。もしそれが本当だとしたら。お前が思ってるほど気持ち悪いことでもないって。買った獲物を売って生活するハンターや魔物を飼育してる人なんかは魔物を発情させるためによく使うみたいだぜ。それがなんでこの聖堂にあるのかは謎だけどな。確かにそうだ。まさかあの中にそのようなものが。でも面倒なのは匂いが一番濃いのが多分宝石そのものってことだ。そんなバカな。もう夜か。今夜泊まる宿を探さないと。ご主人様。どうした。日が落ちた瞬間から大量の魔物たちがこっちに向かってきてる。中には結構ヤバそうなのもいるぜ。騎士団はとっくに待機してる。ま、あの祭司は追い返したくてしょうがないみたいだけどな。確かに戦力的に微妙だもんな。手伝いに行こう。そう言おうと思っていたところだ。はあ、
自分の手で聖堂を守るってのはただの虚勢じゃなかったんだな。この匂い、魔力に敏感な人間にはきつい。それも苦いし、だからといって息しないわけには。ブツブツ文句を言うんじゃない。吐きそうだ。あ、危ない。魔物たちも片付いたし、これでしばらくは安全かな。でも、おえ。強さも数も、過去に出会ってきた魔物たち以上だな。お前は大丈夫か？悔しいが、ここまで疲弊するとは思ってもみなかった。スーパーヒーローじゃないんだし、疲れるのは当然だろ。今日はゆっくり休もうぜ。いや、その前に正体の者たちの安否を確認しなければ。今夜はキャンプに泊まらせてもらうことにしよう。それなんだけどさ、俺聖堂に泊まりたいなーなんて。まさか祭司殿に何かしでかす気ではないだろうな。素手で魔物の首を折れる人間に何かできると思うか？それはそうだが、しかし、あの祭壇のことについて少し話したいんだ。それにモルフィスも一緒だし安全だ。気をつけるのだぞ。なんか悪いな、こんないい部屋を貸してもらった上に薬まで塗ってもらっちゃって。こんなかすり傷舐めときゃ治るのに。ダメだよ、唾には細菌がたくさんいるんだ。舐めたりなんてしたら傷口から細菌が入っちゃうだろ。冗談だって。それから夕食もありがとな、すっげーうまかった。本当に？あり合わせでしか作れなかったから口に合うか心配だったんだ。でも手作り料理を食べた上に泊まったなんてファンの奴らにバレたら暴動が起きるな。ファン？オリビン祭司を好きな人たちのことだよ。魔物の件が起こる前はお前の教えを聞きに定期的に聖堂まで来る人たちがいっぱいいたんじゃないか？エドモンドの話を聞いてる限りじゃ、住民たちが祭司ファンクラブとか抜け駆け禁止ルールとか作ってても不思議じゃないもんな。僕はそんなに偉大な人間じゃないよ。偉大とかそういう問題じゃないんだよ。お前が魅力的な人間だからみんなに好かれるんだ。僕は期待されることに疲れた。君はどうなの？大魔法使いの後継者さん。知ってたのか、エドモンドか。力を失いつつある宝石の祭壇を直せるって聞いたよ。正しくは直したことがあるんだな。それも一回。これからもうまくいくとは限らない。うまくいかないだなんてことは許されないだろ。え？あ、いや、君は大魔法使いの後継者なんだろ。みんなからたくさん期待されてるはずだ。その期待に応えられないようなことがあったら。いや、勝手に期待されても困る。え？
でも、まあさ、俺だって人の力になりたいとは思うよ。いろんな人に支えられてここまで来たわけだし、だからこの感謝の心をまた他の人に伝えていけたらなとは思う。でもできないことはできない。人に無理をさせるのはいけないことだ。なら自分に無理をさせるのだっていけないことなんだよ。そうかな。俺はそう思うって話。ああ、でも挑戦するって意味では自分の能力を超えた範囲のことに挑むのはいいことだ。前残業中に栄養ドリンクでなんとか意識を保ってた時に書いたデザインは最悪だったな。だから何事にも限度があるんだ。疲れたら休む。疲れてる時に無理をしたっていいことなんかないんだからさ。志が低いって思うか。でも俺はただの一般人だから、こんな風に普通の考えを持ってても何もおかしくないだろ。大魔法使いの後継者は特別な存在じゃないのかい？一般人なわけ。そんなの周りが勝手に言ってるだけだろ。ついでに言っておくけど、自分で自分を神に選ばれた存在だとか言ってるやつは詐欺師か自信過剰野郎だ。あんまり近づかない方がいい。がっかりさせちゃったか。それも仕方ないよな。俺も別に期待してくる人のことを悪いって言ってるわけじゃないんだ。個人個人がどう考えようと、それはその人の自由だからな。でも現実的に俺は俺にできる限りのことをする。それしかできないし、それが一番理想的なんだ。僕なんとなく分かったかもしれない。あの厳しそうな副団長さんがなんで君に絶対的な信頼を置いているのか。え？エドモンドが俺を褒めてたのか。珍しいこともあるんだな。後でからかってやろう。じゃあ今日はゆっくり休んでね。何かあったら何でも言って。例えば枕が硬すぎるとか布団が薄いとか。他の備品と交換するから何冊かここに本も置いておくね。もし眠れないようならぜひ読んで。それから傷口が痛むときは必ず僕を呼んで。我慢はダメだよ。そんなに甘やかしてくれなくても俺は大丈夫だから。俺こう見えて結構しっかりしてるんだぜ。でも気遣いは嬉しいよ。ありがとう。それじゃあいい夢を見れますように。こうやって何から何まで面倒を見てもらうのも悪くないな。あ、祭壇について聞くの忘れてた。あれ、これは祭司がいつも持ってる聖典？忘れていったのか。それとも、確か部屋はここら辺だったはず。この声は。
夜中にごめんな。見た。ただ本を返しに来ただけなんだけど、今は祭司様に報告しないといけないことがある。なんだい。今日聖堂ですっげえエロい祭司に出会っちゃったんだ。知性にあふれた目をしていて、穏やかで知識も豊富で、スタイルがめちゃくちゃいいんだ。それで君はその祭司についてどう思うの？俺はその祭司の優しさに感動した。でもそれ以上に目の前の胸と尻から目が離せない。これが恥ずべきことだとは思わない？本心が聞きたい？うん。最高。え？普段は禁欲してる祭司が服を脱いで快感に溺れてる姿なんて、想像しただけでよだれが出るに決まってるだろ。それが今目の前で起こってるんだぞ。もうこの際何の神でもいいからお願いします。しばらくこのまま俺の目を覚まさせないでください。君は本当に心が広いね。違うって。俺はただ自分の欲望に素直なだけ。どうしたら君みたいに自分に素直になれるんだろう。自分の欲望にばかり耳を傾けていたらみんなに失望されてしまうだろう。これはあくまで俺の想像なんだけど、お前ってさ、小さい頃から親の言うこととかちゃんと聞く、いい子だっただろう。いい子？両親や先生の言うことを聞くのは当然だろ。じゃあ言い方変えるけど、反抗期ってなかっただろ？反抗期って何？タバコ吸ったり酒飲んだり、夜家に帰らなかったり、出会って10分の男にペラしたり。え？やっぱいいや。お前にはわからない例しかあげられないし。とにかくなんか世界中の物事がムカつく時期のことだよ。社会のルールとか変わり映えのしない毎日にイラついて、でもどうすることもできないって感じかな。今がそれだよ。僕は祭司なんかになりたくない。でも僕は祭司になって初めてそれに気がついたんだ。両親は僕の生まれながらの能力は全て神と伝説の大魔法使いによって授けられたものだって言うんだ。このお腹の宝石が証拠だって。クライン神の恩恵に報いるためにも僕は一生をこの聖堂に捧げるんだ。親にそう言われたからこれまでずっとそうしてきたのか？何の疑問も感じたことはなかった。やっぱりな。俺が思うにお前は子供の時から自分を抑えすぎてたんだ。それが今になって爆発して反抗期真っ只中ってわけ。エイトにとってはその反抗期っていうものは
大して珍しくもないものなの？僕にはよくわからない。それは口で説明するよりも実際に試した方が早いかな。どうだ？試すって。そりゃもちろん、さっきみたいに俺の目の前で本当のお前をさらけ出してもらうんだ。どうだ？自分の本当の気持ちに素直になった方が気持ちよかっただろ。それに実際そんな重く考えるほどのことじゃない。てか今まで我慢してきた方がすげえよ。俺だったら今頃とっくに道を踏み外してるな。初めて自分の気持ちを人に打ち明けたよ。なんか心が軽くなった気がする。でもそれは相手がエイトだから。君は特別な存在だからだよ。まだ君に言ってないことがあるんだ。きちんと伝えないといけない。わかった。なんだ？ちゃんと聞いてるから言ってみろ。ああ、そのエイトは祭壇の調整をするために副団長さんとここに来たんだよね。そうだけど。ごめん、あの祭壇は僕が。ああ、祭壇の魔力を利用して強化した魔物を引き寄せる薬をまき散らして宝石の魔力の流れに異常をきたしたことか。知ってたの？ごめん、僕これから一生両親のようにこの聖堂を守るためだけに生きていくんだって考えたら苦痛で仕方なくて。魔物がこの聖堂を破壊してくれたらここから出ていける、そう考えたのか？そうだよ。最初の方は弱い魔物ばかりで何の意味もなかった。だから僕は薬の量をどんどん増やして。そうするうちにどんどん収集がつかなくなっちゃって、祭壇の魔力もあんなことに。僕はできるだけ他の人を巻き込まないようにすることしかできなかった。ここはもともとはとても安全な場所だったのに、それがこんな風になってしまったのは全部僕のせいだ。妻子のくせにこんな罰が当たっても仕方のないようなことをしでかして、副団長さんに君の正体を聞いて、君は僕を罰するために来たんだって思った。罰するってなんで？個人的な欲望のために。大事な祭壇をめちゃくちゃにしてしまったから。待て、つまりお前がここで誘うように俺を待ってたのは俺に罰してもらうため？僕を徹底的に癒しむためだと思ったんだ。全部が終わったら教皇庁に僕は祭司にふさわしくない人間だと伝えるんだと思ってたのに。なのに、なんだかすごい褒められるから、エロいとかスタイルがいいとか嬉しいけど
どう反応すればいいのかわからなくて。おお、なんかすっげえ綺麗に食い違ってる。祭壇のことだけどさ、変な匂いがする以外には祭壇そのものの状況はそんなにひどくないよ。でも子供の頃から聖堂で育ってきたなら普段から祭壇の様子は見てるんだろ。元の魔法使いの魔力には及ばないにしても、そのへその宝石と祭壇が強く共鳴してるはずだ。ほんの少しずつでも解放と吸収を繰り返して、長い年月を経ても良好な状態を保っていられたのはお前やお前の家族の努力の証だよ。あの水の宝石の状況を見た限り、俺とエドモンドだけじゃちょっときついかもしれないけど、お前の魔力と協力があれば必ずうまくいく。僕の魔力んじゃ祭司オリビン殿は、俺が宝石の祭壇を元に戻すのに手を貸していただけますか。もし成功すれば、ここは昔みたいに魔物に恐れる必要のない安全な場所になる。クライン神のご慈悲に感謝します。僕に食材の機会を与えてくださり誠にありがとうございます。なんだこの祭壇の魔力の流れは、なぜこんなに固くななんだ。お前に固くなって言われるやつが出てくるとは。なすみません、僕のせいで。祭司殿は被害者だろ。まさか行商人が誤って魔物捕獲用の薬剤を掃除用薬剤のボトルに入れていたとは。だよな、さっき倉庫の整頓しててすっげえ驚いたし、消災地で残ってた薬剤をモロピスに詰め替えてもらっておいてよかった。騎士団が命がけで戦ってた以上、エドモンドに真相がバレてたら祭壇の整備だけじゃ済まなかっただろうし。ああ、毎日祭壇の手入れをしていた祭司はその薬剤を至るところに塗っちゃったってわけだ。だから宝石がこんなことに。不慮の事故というやつだ。だが原因も分かったし、もう大丈夫だ。いえ、僕は。よし、離れろ。王宮の祭壇と同じだ。水の宝石も以前の輝きを取り戻したぞ。ええ、そうですね。今回は本当にありがとうございました。僕はこれからもこの聖堂で祭司として全身全霊で神に仕えて。おりゃうわここの祭壇と宝石はもう大丈夫なんだし、俺祭司さん連れて行くわ。えエドモンド、早く知らせを貼って。こんな強力な戦力逃がすわけにはいかないだろう。君の意見には賛成だが、もう少し敬意を持った行いをできないのかね。なんか俺前よりも文字読めるようになってきてるじゃん。普段からこっちのエロ本読んでおいてよかった。とにかくこれでオッケーだ。あ、なんか聞こえないか。あの者たちは。
まずい、逃げるぞ。あのゾンビたちに捕まったら脳みそを食われる。冗談を言っている場合か。早く祭司殿を馬車に乗せるんだ。ご主人様、俺ナイスタイミングだろ。あの僕まだ何がなんだかお前を誘拐したんだ。誤解を招くような言い方はやめないかつまりこちらの大魔法使いの後継者殿は現在長い間放置された宝石の祭壇を整備するために国内各地を飛び回っていらっしゃる。はい、我々には祭司殿のお力が必要なのだ。理由は簡単だ。祭司殿は魔力のコントロールもうまく、戦闘に恐れを抱くこともない。実力は一般騎士を大きく上回ると言っていいだろう。これからもっと面倒な祭壇に出会うことになるはずだ。その時に眷属であるあんたの力が必要なんだよ。エスターもそんな心強い味方絶対に逃がしちゃダメだからねって言ってたしよ。僕はあなた方の言うほどすごい人間ではありません。眷属についても浅薄な知識しかありませんし、でも最大限の努力をします。僕なんかでお役に立てるなら光栄です。これからもこの力で皆さんのお役に立てるよう頑張ります。そう言ってもらえて私も嬉しい。さっきは力ずくで申し訳ない。だがこちらにもああしなければならない理由があったのだ。昨夜キャンプでこのことについて漏らしてしまってな。その結果あの者たちは阻止を試みたというわけだ。なあ、アイドル並みの魅力を兼ね備えた祭司か。騎士の方々はおそらく代理の方がちゃんとみんなを引っ張って仕事をこなせるのか心配しているんです。オリビン殿は長い時間をこの聖堂で過ごしてきただろう。民衆に求められればここに残ることを選択するかもしれない。だから僕は神に仕える身です。人々の力になれるのであれば何でもします。この出会いはきっとクライン神のお導きによるもの。すげえ信仰心だよな。救いを得られたのなら信じない理由もない。そう思わないかい。ご主人様、昨日は祭司さんと随分親交を深めたみたいだな。いやそんなことはないけど祭司殿が望まぬことを強要していたりはしないだろうな。もちろんです。彼には自分の心に素直になることの大切さを教えてもらいました。逆に感謝しているくらいです。だから言っただろ、大切な眷属にそんなひどいことしねえって。俺はただオリビンに一緒に来てもらいたかっただけだし。あ、そういえば僕何も荷物を持ってきていません。ああそれなら大丈夫だ。エスターの家には何でもあるし、お手伝いさんもたくさんいるから、飯も寝るところも着るものも何にも心配いらねえよ誰かに世話を焼かれるってこういう感じなんだね。なんだか慣れないや。これからも不慣れなことに立ち向かう機会が多々あるだろうが、最もプレッシャーを感じなくてはならないはずの大魔法使いの後継者本人がひょうひょうとしているからな。なんだかこちらまで悩んでいることが馬鹿らしくなってくる。なんか俺
遠回しにけなされてね。確かにずっと聖堂を出る日を夢見てきたけど、実際にその日が訪れてみると少し不安だ。でもこの人と一緒ならきっと大丈夫なんだろうな。なあお前今笑っただろ。うん、これからは僕が旅で見聞きした物事を弟や妹に教えてあげられるんだと思うと楽しみで。だって君と一緒にいれば毎日が刺激的に違いないからね。